よし。はいどうも、みちおです。はい。最高のパートナー、挽回していきましょう。お。こいつなんか独特のなんか、おお、おっさん。なんか用か？結構ね、口が悪いんですよね。ちょっとさっきのメモのことが気になってな。5年前の真相のことだな。今んとこでも、なあディレクティブボタンはそいつまだを脅かしてや来てないな。っただけさ。あいつ思いっきり青ざめたけどな。あれでも、よくよく考えたら右上にディレクティブボタンみたいな。嫌な思い出が蘇ったんだろ。ないな。そういえば。嫌な思い出。殺人事件があったんだ。あ、この番組の当時のプロデューサーだった人間が殺されてね。さっきの杉本ってディレクターも当時は AD として現場にいたはずだよ。なんだなんだ。そう、あの時の列車の中にね。違法ロケに向かう途中だったんだ。今回と全く同じ。あら。同じといえば木戸が列車に乗り遅れていたのも同じだな。列車に乗り遅れていた。ああ、警察も木戸に目をつけたんだが、何せ同じ列車に乗っていなかった人間だからな。3日間の取り調べの後で証拠不十分、無罪放免ってわけさ。ちょっと頼むで警。察もそいつに目をつけたってことは頼む何か怪で。しいところがあったってことか。いや、もう本当にもう頼木戸はむぞ。後続の列車で現場に着いたんだ。ところが来るなり、当時ディレクターだったあいつが仕切って強引に現場を撮影しちまった。妙だと思わねえか？いやいや、強引に現場を撮影。いや、妙なのはこの展開やわ。このストーリーやわ。俺の調べによると、ちょっとあいつはそ待ってくれれを同じってこれ。局の報道部に売ってかなりの金をもらってる。なんか序盤やけど、なんか同じ局の報道部にわかる。ニュースで放送されたってことか。なんか前回と似たような流れになってる気がするぞ、これ。賛大丈否両論だ夫？ったらしいけどな。そういうものほど数字は取れる。ちょっと待ってくれって。そういや、さっきこの番組のその気取ってプロデューサーがやたらと数字にこだわるって。ああ、あいつは5年前から業界じゃ有名だったよ。数字の鬼ってね。いや、今回もなんかこう、どうもそういうなんか芸能関係のそういう新人だった杉本さんには系の話やな。5年前の事件が強烈なトラウマになって残っているわけだ。分かっていても口に出せない答えもあるか。次は黒い磯、黒い磯。なんやろな、このカットシーンなんかやたら多いねんけど、これやたら多くない？これ。このなんか、電車のカットシーン、どうにかならんのかな？意外に長いんですよ、これ。1回のやつで。まあ、カットしたらいいんですけど。てかまあカットするんですけどどうせ次はどこに行くとすっかな。あ、森ちょっとさん、待ってくれって、これ。今スタッフに朝飯配ってるんですけど、お、よかったらお一ついかがですか？駅弁。今何時なんこれって。悪が二日酔いがきつくて今は何も食えねえんだ。その状況でよう聞いたな。かわいそうに。あら。毛利さん、朝食は取られた方がいいですよ。いや、下手に食わん方がいいと思うぞ。へいへい。さてと、次はどこに行くとすっかな。これ何してんのこれって。ここがジャガー三原の部屋だな。これって何をしてんの今。はい、はい、はいの。こいつには特に聞くことがないな。あ、こいつはいらんねや。これはいらんねや。あれ？いないみたいだな。まあ、いっか。
次は郡山。郡山。ええで、もうカットすんねこれ。さてと、次はどこに行くとすっかな。え、小五郎さん何をしてんのこれって。次はどこに行くかなって言ってんねんけど。ここは遅刻したプロデューサーの部屋だな。え、今俺は何をしてんのこれって。ちょっと待って、これ、ちょっと待ってや、もう。ちょっと待ってや、これさ、もう。ちょっと待ってくれて、これで微妙やったらもう、どうしようもないやん、もまだ何か食べてう。もうこのゲーム自体がもホットケーう、キ微妙やったってメープルシロップをたっぷりとそうなってるぞ。いや、何をしてんの今、これ。胸焼けしてくるぜ。ちょっと今何をしてんの小五郎さんの、ただなんか探索みたいになってるやん。てか、なんでここに行ってるんかもよくわからんしさ。別に事件も起きてないし。てか、今何をしてるか、どこに行きゃいいかもわからんし。全く人影がない。まあ、まだ、Google は使わずにやろうかな。まあ、こういう、電車のね、旅を。あ、ここはもう、あれか。でもなんか、電車の猫ってね、なんか風景見るの結構好きなんですよね。これはちょっと早くも Google パターンかもしれんな。どこに行きゃいいかわからんパターンにちょっとなってるような気がするな。うん。もうなってるな、これ。完全に。あと、なんか、全部同じような、まあ電車やからしゃあないんですけど、全部似たようなとこになってるんですね。使用中かよ。ついてねえな。いつ使えんねん、これ。あれあまり人がいないな。これは完全に Google コースやな。ちょっとどこ行きゃいいかわからんな。とか今何をやってるかがよく分かってないんですね、正直言うと。なんでここをうろうろしてるかとか、ここです、ラストか。こいつは関係ないな。これは Google やな。うん。ちょっと Google さんに頼るか。はい。ここかな。まあ、ちょっとあまりにもわからないんでね。Google さん使ってるんですけど。なわけねえか。次は今俺何をやってんので、あとさ、やったらこれさ、電車のこれ切り替えが多いねんって、これ。なんかこれ、なんやろな、なんか今んとこ5、6回ぐらいやってるんですけど、1回のあれが長いんですよ。これ、プルルルってなって、で、出発するまでのが。何回もこの映像を見てる気がすんねんけど、ちょっと待って、これ、なんか、嫌な予感が、もうすでによぎってるんですよね。ちょっと待ってくれ、これ。さてと、何してんの今で、俺、小五郎おっちゃんは。次、食堂車に行ったいのか。食堂車ってどこやねん。どこ食堂車ってます？ここか。ここでいいんか。ここに行ったいの？誰もいない。準備中か。なんで食堂車に行く必要があるのこれ。なんかあんまりピンときてないんですけどね。で、小五郎さんの部屋どこやったっけ？ラウンジでお菓子を食べている。いいのか？でも注意できねお菓子食ってる。いいんちゃうもん。しょうがない。文化の違いってことね。で、何気にね、こっち、早歩きもできるんですよね。さてと、次はどこに行くとすっかな。モーリさん、なんかイベントが済んだ。今スタッフに昼飯配ってるんですけど、早ない？よかったらお一ついかがですか？駅弁。さっき普通に朝飯やったのにね。今はいらないって言ってるでしょ。悪いが、でかい声出さんでもらえますかね。てか、こんなしんどいんやったらブラブラする必要なくない？あら。おっさん、二日酔い引きずりすぎだぜ。だから余計なお世話なんだよ。さてと、次はどこに行くとすっかな。ちょっと待って、これ、ちょっと待って。いやーもう、ちょっとどっかで頼むから挽回してくれよ、マジで。今んとこね、
電車の時間しかね、なんか印象に残ってないというか、今何をしてるかがさっぱりわからんし、なんでここに行くんかもさっぱりわからんっていう。最初なんかどんな感じかなって思ってたんですけど、なんかやっていくことになんか、今何をしてるかがさっぱりわからないっていう状況に正直なってますね。いや、必ず、どこかで挽回すると信じてるんで、頼む。あと何回俺は挽回って使ってるんだって話ですね。よし。はい。ではね、一旦これで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。